よいしょ、はい、おはようございます。水曜日の朝です。ギンギンに暑いです。みーちゃん、左足の、ね、日球と日球の間のところなんか赤くなってるんでね、血が出てたのかな。頭にペロペロ舐めるんで結構痛いのかなと思うんですが、うん、痛い気に歩いております。あとでなんか軟膏でいいのかな。でも舐めちゃうからね、バー油かなんか塗っといてあげればいいかな。夕方お散歩行った時にちょっとペットショップに相談してみようと思います。ね、舐めて良くないものもあるからね。あとはエリザベスつけとくからね、なんか思ってね。朝ごはんです。トーストといちごミルク。あとこれは昨日の夜水につけといただしパックですね。冷たいだしです。あと昨日のコーヒーの残りとお茶の残りで、ミミちゃん、じゃあ自分のご飯まだ残ってますよ。トーストのいい匂いしてきたらね、来ました。はい、ではいただきます。いっぱい食べていっぱい元気になりましょう。大丈夫だね、大丈夫そうだね、よかったよかった。はいはい、ちょっとね、さっきここのとこ赤かったからね、こっちじゃないよね、こっちだね。まあ議論シュッシュやってちょっと拭いときましたが、多分大丈夫でしょう。大丈夫だね、うんね、よかったよかった。大したことなさそうだ。何ですかその格好は、このめめは。じゃあ休んでてください。はい、おやすみ。はい、とりあえず一安心ですね。よかったよかった。今日も灼熱です。風はあるんですが熱風ですね。はい、情熱熱風セレナーデです。知らないよね、こんなの誰もね。トロピアにお買い物。今日はまた晩ご飯用のパンをまた 2,3 日分まとめて買っとこうと思います。今日が水曜日ですよね。水木金と日に川崎と山形来てくれるんで、はい、それまでをなんとか生き延びたいと思います。この間トムちゃんとクニコちゃんが作ってくれたカレーです。あとはその時一緒に作ってくれたハンバーグ、これも解凍しました。でナンを引っ張り出してきまして、お昼ご飯にします。ではいただきます。先日から来てましたリベイカー、開封したいと思います。段ボールがビニールで包まってるよ。初めてのバルミューダ商品です。おまけの何ナプキンクロスがついてます。バルミューダキッチンシリーズと書いてあります。では本体開けますよ。リベイカ、謎が解けました。やっとこの金網がセットできました。ここに引っかかるんですね。なんで急に来たのみーちゃん。まだ何も焼いてないよ。今のデロンギよりもちょっと小さめになるのかなという感じですけれども、トースト、チーズトースト、リベイク、フライド、オーブンと、なんかそれを選べるようでございます。
パンが美味しく焼けるんだよ。トーストもちょっと勉強しようと思うので、明日から使うかどうかはと確定できませんが、これで美味しいのを焼いてみたいと思います。このお皿のやり方合ってたね。はい、お散歩です。通りごとに右に行きたがるみみちゃんです。こっちでしょ、こっちでしょ。バルミューダ開封しましてセットしました。明日の朝ぶっつけ本番でパンを焼いてみたいと思います。パンを焼くっつうかトーストしてみたいと思います。なんかいろいろですね、全体を温めて、普通のトーストの場合は全体をまず温めて、で最後の1分で上からカリッと焼くらしいです。で調理パンとかはやっぱりなんか中をふっくら温めて最後になんとかするってね、そのタイマーで全部セットするみたいです。もっと AI とかであれするのかなと思ったら、単に時間のコントロールだけみたいですね。だから火力を途中で変えたりとか、コンベクションになってんでしょうね、結構風を変えたりとか、そういう作業をしてるみたいでございます。どういう風になりますでしょうか。僕が買ったのはね、バルミューダのトースターってやつじゃなくてリベイカーってやつなんですよ。トースターよりもちょっと安いかなと思うんですけどね。それです。風が吹いてきて真っ暗になってきて、そろそろやばいかなって感じなので、奈良っぽ行けるところに逃げた方がいいのかな。みーちゃん、じゃあこの辺から行こっかね。最近はもうこの子よりも来ずに直接ララポートまで行って帰ってたからね、1キロも歩かないんですけれどもね、今日は少し歩けてるんじゃないかなと思います。今日もいろんなところでゲリラ雷雨みたいなのが発生してるみたいです。もうこうレーザーニュースでもなんか船橋あたりで急に雨が降りますってさっき携帯に来てましたね。あ、そうだ、ウェザーニューズは結局無料の1ヶ月だけで課金はやめることにしました。今日は実質ゼロです、はい、そこまで必要ないかなっていう感じでございましたんでね、はい、無料部分で使わせていただきたいと思います。はい、アマゾン行きます。今6時33分です。今日は7時からです。7時から12時までの5時間撮りました。雨降ってたようで道路濡れてますっていうか、家出た時にもわーっとは暑かったです。湿気で雨で、ね、蒸し返してきちゃったんでしょうね。上の階の方だとあんまり湿気上がってこないんですけど、すごかったですね今日は、はい、というわけで大汗かきながら雨に濡れながらお仕事行っていきたいと思います、はい、10時半まで勝負でございます。では行ってまいります。はい、お疲れ様でした。汗なんだか雨なんだか、はい、今日は暑かったですし雨もすごい降りました。もう撥水カッパじゃないか、はい、もう来てね、今日は走り回りました。浦安でして、50何個だったと思いますが、だいたい全部一周回り終わったのが11時ちょっと前ぐらいになっちゃいましたかね。やっぱ結構かかりますね。最初はいいペースで行ってたんですが、やっぱり
新浦安になった瞬最初東野とか富士見だったんでね、すごい早いいペースで食われてたんですが、新浦安の方海側ですね、あっちの方行っちゃったらもう一軒一軒がめちゃくちゃ時間かかるようになっちゃいまして、みーちゃん思いっきり水飲んでるパシャパシャ、ね、結局時間1時間前になんとか配り終わったっていう感じですかね。今日も1個だけ持ち帰りでしたすごい飲んでるねお水ね。はい、お疲れ様でした。また明日もよろしくお願いします。明日は一応取り直ししましてね、6時半から10時半までの2階にしました。5階で撮ってたんですがね、2階に撮り直しました。はい、では明日もよろしくお願いします。お疲れ様でした。おやすみなさい。あれ、お風呂まだもしてなかった。あれ、ミミちゃんすんげーうんちしてる。では。